こんにちは、あきらです。今回も G ブラシ 2020G モデラーを使って作っていきたいと思います。手すりを作っていこうかなというふうに思います。では手すりいきましょう。まずはですね、挿入、エッジアクションの挿入で、この外側のこちらと、そして内側のこちら。まあ、大体これぐらいですかねというところなんですけれども、挿入で複数エッジループでこちらを均等にこのように割ってしまう方が確実かなという気がしますね。はい、これぐらい、3つ3等分ぐらいね、分けるのがいいかなと思いますが、まあグループ保持でいいですかね。はい、でクリックするとこんな風に3等分ずつしていくわけですね。これ全体にね、またやらないといけないので、45段分、全部にやっていくという感じですね。45段かな。厳密にね、45段じゃないかもしれないですね。そして、これね、今度はエッジを消していきます。いらない位置、ここ。ね、ここ3等分とかね、確実にこうどの階段の段のところも3等分でこう分けておくことによって、一定のですね、幅がどの段にも一定の幅が保てるので、3等分でね、全ての段をこう分けたんですよね。なかなかですね、こう時間のかかる部分でもあります。まあ、あるいは1回転だけね、なんだったらもう階段を作っちゃって、もう一回転分をですね、一つのパーツにして、それをコピーペーストでですね、二回転分、三回転分というふうにやれば、本当は一番早いんですね。これね、今気づきましたけれどもね、もうそういうツッコミがね、入っているんじゃないかなというふうに思いながらも、もうやっちゃったんだからもうしょうがないです。ここまでやってしまったからもうやります。そういう声ももう想像ついております。もう多分ね、そういう声もあるんだろうなって思うんですけれども、もうくじけません。そうしてですね、まあこういう形になりましたよね。ここポリグループ単一ポリゴンにして、こう、はい、もうちょっと色変えよう。緑、わかりやすい緑ですよね。はい、この側面のここを全部色を変えていきます。よいしょ。はい、外側はこんな感じでいけましたね。でですね、内側も同じくちょっと色変えましょうかね。ポリグループ色をちょっと変えます。わかりやすい色に、はい、紫にしました。よいしょ。はい、紫のポリグループで内側の、今度はここにですね、あの手すりを、ね、作っていきたいなと思うわけなんですね。上から見たらいけるでしょうかね。まあ、これね、色分けしておくとポリゴンのグループが、とても認識しやすいというのはもちろんあるんですけれども、これからね、手すりを作っていく際にもとても便利になります。で、手すりの形状をどうするかっていうのはあるんですけれども、インセットポリグループすべてで、この緑のところにインセットを行います。そして、緑のですね、このフレームが同じ大きさに、幅になるように、このコマンドキーを押すと同じ幅になるし、この中で正方形をね、作りたいという場合であれば、シフトキーを押すとこの中が正方形になります。手すり、正方形のね、手すり、こちら側もですね、正方形の手すりになるようにシフトキーですね、シフトキーでできます。そしてですね、この紫のポリグループと緑のポリグループ、大きさが違うんですけれども、これ正方形にね、あのインセットでですね、シフトキーを押すことでインセットで正方形が得られるので、この正方形の大きさがですね、だいたい外側のこの先ほど緑のね、ポリグループの上に作った正方形と、まあだいたい同じぐらいになるとね、一番いいかなと思うんですけど、これぐらいかなというところでね、ぴったり厳密には同じじゃないかもしれません。でですね、あとはですね、これ、旧メッシュ、ポリゴンアクションですね。ポリゴンアクションの旧メッシュ、ポリグループすべてで、ここからですね、手すりを生やすわけですね。上に、こう、まっすぐ伸ばします。
ていう時にですね、実は1段目がこれスロープになってるままなんです。これ段になってないですね。これ1段目が上にエッジアクションでこう段がね、実は作れていないんです。ですね、メンバーのここはいけてますね。一番最初の段のところがですね、ちょっとできていないので、そこだけですね、ちょっと問題あるんですけれども、外側のこの手すりは伸ばせたんですね。で、伸ばせたこの上に伸ばした手すりのこの量っていうのはですね、移動の値というのは覚えているので、この内側のインセットしたこの正方形にもクリックすると、同じようにまっすぐ垂直にですね、階段の段に対して垂直に真上にまっすぐこう手すりができてくれますね。もう1段目というのはですね、この角度が間違っているので、ここはもうあえてね、1段目も削除をしてしまうのでいいかなとちょっと思ってるんですけれどね、まあこういった形でできますよね。はい、でですね、手すりさらにですね、こうまあつなげて滑らかな線でつなげていくとかですね、まあいろいろこう同時にですね、一斉に一回でね、こういう造形をしていくっていうことで今やっています。早くできてしまう、ね、いい方法はないかななんていうふうにね、思いながら作っています。という時にですね、この先ほど、作ったですね、スパイラル形状のですね、二回転のこちらですね。これをですね、またアプリメッシュ 3D 化をしまして、またポリグループ適用でですね、平面境界でいいかな。はい、平面境界の方がいいですね。平面境界でこのように、はい、上の面だけポリグループで、つないでいっておりますね。ポリグループ、はい、こんな感じ。そしてコントロールシフトを押しながら上の面だけ表示。よいしょ。上の面だけ表示。あれ。よいしょ。よいしょ。よいしょ。はい、来ましたね。で、削除で、分割ですね。分割、非表示分割で、この側面は削除。OK。というふうにしまして、ここだけを残します。そして、ポリグループで、今度は G モデラーでですね、挿入。で、エッジをこう、こんな風にね、分割して手すりのポリゴンというのをですね、実は取り出したいなというところなんですね。で、ポリループで今度は、ここと、ここと、ここ。このですね、真ん中の階段の部分に対して、この紫のところっていうのは、今から手すりを作るためにここだけ残して、非表示分割、こちらは削除、はい、ここだけ残します。そして先ほどのこちらのところですね、こちらにアペンド、そしてこれ重ねると、ぴったりですね、階段の位置に合ってしまっているので、ちょっと移動させて、こちらかな、こちらを上にぐーっと移動させると、ちょうど、手すりに、まあ、ちょうどいいかなという。手すりはね、もうちょっと低くてもいいのかもしれないですけれどね、ちょっと落ちたらね、怖いので、これぐらいの高さの手すり、作っておきたいと思いますね。手すりの高さね。はい。でですね、これは次 G モデラーで Q メッシュ、そしてポリグループすべてに対して厚みをこうつけましょう。はい。これぐらいの厚みをつけてあげました。そしてですね、この手すりの角をちょっと取ってあげたいなと思うんで、ベベルでこの角を少し落とします。こんな感じですかね。で、この中のとこも角をちょっと落としておきましょうか。よいしょ。もうちょっと、角をこれぐらい、吸着してしまうので、とエッジでこれぐらい、こう、シフトボタンを押しながら、はい、決めましょう。シフトボタンを押しながら、今幅をですね、ちょっと調整して、これぐらいの手すりにしました。でですね、今外側の手すりだけできたんで、内側も、そしてこの角もですね、ちょっと、もうちょっと下の角もですね、少し丸めにしておきました。こういった感じで、螺旋階段。ちょっとですね、この、マテリアルが、レッドワックスだと分かりにくいので、はい、マットキャップホワイトですかね、してみると、こんな感じになるかと思います。はい、さらにですね、もうちょっとこだわるということであれば、この階段の
この、角のところもですね、全部レベルかけていくのがいいのかなとは思うんですけれども、そうですね、これぐらいでも、十分、螺旋階段には合っているかなと思いますね。こだわりをね、いろいろやろうと思ったら、この柱、ね、手すりの柱一個一個に、もう少し強弱をつけてね、作っていくっていうのもすごくかっこよくなるんじゃないかなというふうに思います。螺旋階段ができました。こんな感じですね。パースでやってみましょう。よいしょ。はい。質感もですね、こんなものでちょっと変えてみると、螺旋階段っぽい感じがありますでしょうかね。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。次回もよろしくお願いいたします。それでは。